あ、これだ。よいしょ。ちゃん。あんたたちついてきたの？ゆらちゃん。大丈夫だよ。ね。ゆら。もう。物置入らないでね。ね。ダメよ。ね。ね、これで停電してもラジオも聞けるし、スマホこれ充電できるかな。手回し充電非常用ラジオ。ねえ、ママ生理が悪いからどこに置いたのか分かんなくなっちゃった。ゆら、もこれ使えるか試してみようね。ね。おいで。これ試してみよう。ゆら。ゆら。ねえ、怖いね。雨と風がすごいことになってます。ちゃん。ゆら。ゆらこ。ゆらちゃん。ちゃん。ゆらちゃん、これ使えると思う？初めて試してみます。振って回すのかな。ゆらちゃん、これ使えると思う？ゆらちゃん、使い方わかる？
やっちゃん。くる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 。使い方書いてあるけどね。今のスマホにこの多分はまんないんじゃない？やっぱり合わないよね。ゆらちゃんどう思いますか？ゆらちゃんどう思う？そしたらさ、今使ってるやつをはまるかな？形一緒だから入るんじゃない？あ、入った。ゆらちゃん入ったよ。ほら。入りましたよ、ゆらちゃん。ってことはこっちもはまるから、よいしょ。これさ、あ、上手に回す。あ、これ上手に、こうやって回せばいいのか。あ、わかった。こうやって回せばいいんだよ、やっちゃん。これで充電できるのかな？あれ？あ、こう、
あ、こうやればいいのか。あ、コツが分かった。不器用ですね。ああ、見て見てゆるちゃん。ほら、緑になったよ。充電できました。懐中電灯もつくのこれ。どう思う？懐中電灯つかないね。疲れちゃったよ。ゆらちゃん変わってくれませんかこれ。携帯うるさいね。コーヒー飲むかな。汗かいちゃった。あ、ゆらこさん変わってくれませんか。雨ひどいね。風も強くなってきましたね、ゆらちゃん。ラジオつくかな。ゆらこさん。じゃコツがわかんのかな。携帯はねつくんだけどね。ラジオってどうやってんの。ちゃんこれ遊ぶもんじゃないですよ。アンテナですよ。アンテナです。遊ばないでください。ラジオどうやってつけるの。あ、これか。 FM 聞いてみようか。音量あ、キルだと携帯充電 AM、FM、J-WAVE 聞いてみようか。選曲、あ、これでくるくるやるんだ。それで回さないとあれなの。あれ 81.3 で回してるうちに出てくるのかな。音量すごく大きくしたら爆音で出てきちゃうのかな。とりあえず回す。ゆら飽きちゃったんですか。ももおいで。これ感動的に音出てくるのかな。周波数は合ってなかったらどうしようもなくない。ラジオつくと思う。雨すごいよ。台風どんどん近づいてくるよ。ゆらこがぐるぐるしてくれればいいんじゃない。
そんな心配そうな顔しないの。大丈夫よ。ね。ももちゃんもゆらちゃんも大丈夫よ。ラジオつかない？ママ。ママちゃん。ゆら。台風すごいね。ゆらちゃん疲れちゃった？おやすみ。ももちゃん怖かったね。とても怖かったですね。おやすみ。おやすみ。大丈夫だよ。